はい、こんにちは。まやチャンネル、まやはるです。今日はこちらと、こちらですね。デラックス妖怪マグナム&デラックス妖怪ポット冒険スタートキットと、秘宝妖怪エンブレム&化石メダルセット01です。ということで、2017年7月15日、本日発売の妖怪ウォッチの新しいギアが出ましたね。うん。今回、ウォッチじゃないんだよ。うん。妖怪ポットですね。うん。はい、ランプみたいなやつ、うん。そう。それにガンがつけられる、うん、妖怪マグナムというセットを購入してきました。はい。これちなみに、おもちゃショーで見たことあるね。うん。うん、触ったこともある。そうだね。そして、これ。これが化石。メダルセットってやつで、うん、なんか、エンブレムがついてるんだね、うん。うん。で、こっちには化石メダルっていうのがついてる。はいはい。じゃあ、早速それぞれ開けていきましょう。うん。はい。よいしょ。おー、でかっ。よいしょ。はい。何これ。はい。バリッチ。はい、ということでこちらが妖怪ポットですね。はい。はい。本当にですね、ランプみたいになってるね。うん、ここフックになってるね。フックになってるから本当に引っ掛けられる感じですね。はい。太陽電池3本で動きますね。うん。スイッチはここに入ってます。はい。妖怪マグナムのトリガー部分。うん。でこれをこうくっつけられるんだよね。うん。こうやってカチッと。あ、これでくっつけるんだよね。でこのボタンを押しながら倒すと。銃の形になりますね、うん、これここ取れるの？あ、ここ取れる。あ、こういう感じだ、ね、なるほど。これで銃だ。ディシュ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 。はい、そして付属していたメダルはこちらですね。うん、トレジャージバニア。そうだね、トレジャージバニアってやつです。裏側は相変わらずこんな風になってて、QR コードもありますね。はい。これはだから妖怪ウォッチでも読み込めるのかもしれないね。そうだね。うん。そしてもう一枚こちらが入ってましたね。暗黒神エンマ。そうだね、うん、これも、キラキラしてていい感じです。この暗黒神エンマ、三神エンマ一つ。あ、そうなんだ、うん、で、メダルもラメ入ってて綺麗ですねこれね、うん、はい、こんな感じです。そしてこちらが秘宝妖怪エンブレム&化石メダルセットですね、うん、これがエンブレムでこれが化石メダルなんだね、うん、こういう風に差し込めるようになってますね。はい、はい、カチッと。これが購入特典でもらった火の鳥秘宝妖怪エンブレムですね、うん、これはここに火の鳥を入れるの？そうだろうね、うん、で裏側はこんな風になってます、はい、これかっこいいね、うん、赤でね。はい、では早速スイッチ入れてみましょう。はい。ゼロサーチモードって言ったね。今これなんだ、うん、モードベゼルっていうのがあって、今これゼロになってたね、うん、はい、1、2までありますね、ここね、うん、0、1、2ってありますね。はい。じゃあまずは初級チャレンジ、容器を見つけてみようってなってみましょう。見つける、うん、でこのボタンを一回長押しするんだって。今これ容器ゲットしたんだね。うん、光の容器をゲットしたし。そうだね、うん。そしたら今度はベゼルを2にする。うん。そう、チャージモードになります。うん。そしでボタンを押してジバニャのメダルに容器入れてみましょう。はい。今ので、ジバニャのメダルに容器がチャージできたので、うん、今度は鑑定ですね、はい、これを0にします。はい、そしてボタンを押して、お、来た。なるほど、これでチャージ完了。チャージ完了。これチャージしたのを今鑑定したんだね、うん。種族、メダルランク、容器名が流れたわけですね。あとジバニャの声も流れてたね、うん、必殺だったね。百裂トレジャー肉球って言ってたね、うん、はい、今までのがトレジャーハンター初級編でした。次は中級編行ってみましょう、はい、中級編はマグナムを使いますね、はい、はい。じゃあこれドッキングして、あ、これこっから音鳴るんだ。そうだそうだったんだ。モードベゼルを1にします。はい、マグナムモード、マグナムモードになりました。
よし、じゃあメダルタッチだ。来た。すごい音が。これで容器がマグナムにチャージされました。そしたらこれをガンモードにします。で、移る。いけ。なるほど。もう一回撃てるんじゃない？撃てる。何発撃てる？もう撃てない？あ、3発だね。なるほど、そういうことだ。で、このジバニャンの妖怪メダルからは光の容器が消えちゃったわけですね。あ、なるほどね。で、容器をチャージするときはこのリロード状態にしないといけないね。うん、じゃあ今度はこのクレオパトラの容器を入れてみようか。うん、はい、じゃあいくよ。はい、はい、来た。抜けた。お宝。よし、来た。はい、すごい。もう一回撃てる。まだ撃てんの？まだ撃てる？お、4発目。5発目。お、6発。ああ、6発だね。うん、なるほど。で、ちなみにこの秘宝はもう一回読めるのかな？あ、読んだ読んだ。やっぱりこれは特別なんだね。うん、何度でも読める。素晴らしい。で、これで6発で。今ちょっと照明を落としてみたんだけど、こんな風に光ってるね。うん、綺麗だね。うん、うん、はい、今のがガンマンの容器なんだね。うん、今ガンマンの容器がゲットできたので、ベゼロを2にします。はい、で、ちょうど、あ、これこれ、ジバニャンのメダル、何も今容器入ってないから、これ入れてみましょう。はい、来た。またおいでやす。あ、これで入りましたね。うん、じゃあゼロにして確認してみよう。はい、おお。我慢強いやろか。入った。これで我慢の容器が入ったわけですね。素晴らしい。はい、そんなわけで今までがトレジャーハンター中級編の中級チャレンジ2だったね。うん、で、他にもですね、チャレンジ3で合成して新容器を作り出せとか、上級編になってきたりするとはぐれ容器をゲットとか、いろいろあるみたいだね。うん、メダルとメダルの組み合わせでいろんな容器をゲットできるみたい。お、うん、でね、今回妖怪メダル買ってこなかったのよ。あ、だからちょっとね、欲しくなったね。うん、いろんな容器をゲットしてみたいね、これは確かにね。うん、なるほどね、面白かった。うん、はい、ということで今回は妖怪ウォッチのデラックス妖怪マグナム&デラックス妖怪ポット冒険スタートキットと秘宝妖怪エンブレム&化石ミネラルセット01でした。
はい、ということで今日の動画が面白かったなとか気に入ったなと思った方はぜひいいねボタン、高評価、グッドライクお願いします。はい、そしてぜひお友達にも教えてあげてください。それとチャンネル登録もよろしくね。よろしくね。ということで今回は以上でございます。バイバイ。